春山姉妹がお姉さんの看護のために2週間、八戸に行かれた。八戸はすごく涼しかったよ、うん、お姉さんの熱も冷めたようで、はい、非常に感謝をしております、はい、もう一人午後の、はい、藤森兄弟はお父さんお母さん、はい、お父さんがつい先だって先週です、はい、12日ですかね、召されたんです。92歳、うん、ですから介護もしておったんですけれども、はい、そのお葬式も親戚の人々と一緒に協力して、はい、葬儀屋さんに頼んで無事に終わったということを伺いました、はい、しかしまだお母さんがいらっしゃる、うん、お母さんには認知症が始まっている、またこの耳も不自由だ。ですから耳の補聴器ですね、補聴器をなんかただで貸してくれるっていうその、ね、あの会社があって、借りたのはいいんですけれども補聴器どっかなくしてしまった、なくしてしまって弁償しなくちゃならないって言ってね、うん、そんなことを心配されていきましたけれども、私もよくよく考えたんですね、うん、お母さんそんな走り回ってる人じゃないのでね、ベッドにいらっしゃる方なので、ベッドのどっかその辺にあるんじゃないかと、うん、貸してくれた人たちは探してもいいんじゃないかという思いが来ましたけれどもね、まあ、どうなったか聞いておりません、今日も、はい、またお母さんのところにいらっしゃるんじゃないかと思っています。どうぞ覚えていただけたら感謝でございます。はい、それでは今日はマルコの11章開かれました25節そこから、はい、憎む心と題して、はい、メッセージを語ります。お読みします。マタイ、マルコの11章25節また立って祈っている時、誰かに対して恨み事があったら許してやりなさい。そうすれば天におられるあなた方の父もあなた方の罪を許してくださいます。先週遠野の集会があった。そこでメッセージを語り、はい、予言をしたり、そしてお一人3人の方の集会なんです、はい、その中の一人の姉妹が、うん、これと関係のあることを証しをされた、うん、最近、ね、自分の職場だの何だの関係者の人々を、ね、許すっていうことを神様に導かれていますっていうことをおっしゃられた、うん、私は何人ぐらいそれいるんですかとこう聞いたり、そしたら両手ぐらいいると、まあ10人ですよ、ね、いや少ないなと私は思ったんですけど、まあでも多いといえば多い、うん、はい、その許しを導かれてるっていうことを聞いたので、うん、すごいなと思った正直に。そして、はい、箴言の4章の先週開いた御言葉、はい、命の、はい、泉、はい、力を尽くして、はい、命の泉を守りなさいという、うん、その先週はとこだったと思うんですね。詩編箴言ですね、箴言の4章、はい、なぜか命の泉がそこから湧いてくるから、はい、この、はい、自分の心を守れというその御言葉なんです、うん、はい、力の限り見張ってあなたの心を見守れと、命の泉はこれから湧いてくるよ、うん、はい、命の泉って何、うん、神様の、はい、支配する場所なの、命が溢れてくる、はい、天地宇宙を作った神様の、はい、いらっしゃる場所なの、うん、そこを見守っていなさい、力の限り見張っていなさい。何を見張っているか、はいはい、簡単に言えば、はい、今日のメッセージの題、憎む心や、ね、傲慢な心や、はい、罪の思い、悪しき思いがそこに入ってこないように、はい、近づいてきたらそれを追い出してしまうように、悪魔に立ち向かうようにという、はい、御言葉なの、うん、はい、ということで、はい、私たちの心は、はい、神様の住む場所なの。特にこれはクリスチャンですよ、はい、
未信者の人、イエス様を受け入れてない人はそこには神様はいない。厳しいんですけども、そうなの、うん、イエス様を信ずると聖霊様が私たちの中に、はい、入ってきて、はい、そこに神様は住んでくださる、うん、どういうふうな形で、命の御言葉の形で入ってくださる、うん、ヨハネでの一章、はじめに言葉があり、言葉は神と共にあり、言葉は神であったと言っております。神様の真理の御言葉ですよ、はい、うん、これ神様の、神様は私たちの心に、はい、言葉として住んでくださる、うん、もう一箇所はローマ書の実章の、うん、実章にパウロは、はい、ユダヤ人に向かって言っております。誰が天に昇ることができるだろうかと言ってはいけないよ。天に昇れる人誰かいるのかい。そういうことを言ってはいけないよ。これはキリストを引き下ろしてしまうことだ。イエス様は天に帰った方です。十字架にかかって墓の中から天に帰った方です。天と地を結ぶ道を開いた方、唯一の道なの。この他に救いはないの、うん、この他に誰かいるかなんて考えちゃいけないと言ってる。もう一つ、はい、誰か地の奥底に誰が下るだろうかと言ってはいけない。それは、はい、キリストを、はい、引き上げることだとこう言ってる。引き上げることっていうのは、イエス様は死んで、池野さん、墓に下ったでしょ、はい、金土日と、うん、いたわけです、うん、何をしてる、はい、神様の言葉を、はい、語ったもそうですけれども、はい、そこから、はい、地の底から多くの捕虜を引き連れて天に引き上げて凱旋された、うん、ですから誰が地の奥底に下れるか、誰もいない。イエス様ただ一人が、はい、地獄の奥底に下って、そしてそこにいる、はい、囚われ人たちを、はい、解放したということが言えるわけです、はい、ということで、はい、誰が天に、誰が地の奥底に下るかと言ってはいけない、はい、そしてパウロは、はい、信仰の言葉はあなた方の近くにあります、あなたの心にあります、それは信仰の言葉、神様の言葉ですよとこう言っている、うん、そういう考えを、人間的な考えを持っちゃいけないよっていうこと、うん、例えばイエス様は弟子たちに向かって言いました。人々は私のことを誰だと言いますか、はい、あなたのことをバプテスマのヨハネの、はい、生き返った人だとか昔の預言者の一人だとか言っております。じゃあ言います、聞きます、あなた方は私を誰だと言いますか。ペテロが言いました、あなたは生ける神の子キリストです、救い主です、とこう言ったんです、うん、バルヨナ、シモン、ヨナの子供のシモン、あなたは幸いです、あなたにこのことを示したのは、はい、天の父です、神様が示してくださったんですよ、あなたの考えじゃないんだよということを言ったの、うん、そしてイエス様はその後直後何を言ったか、私はこれからエルサレムに行って多くの人々から苦しみを受け、恥ずかしみを受け、そして殺され、三日目によみがえるんだということを言ったんです、弟子たちは、うん、これが最初のイエス様の十字架の予告なの。そうするとペテロは、今素晴らしい告白をしたペテロが言ったんだ、先生、あなたにそんな残酷なことが起こるはずはないよ、あなたのような立派な方にという意味のことを言ったの。そしたらイエス様は何と言いましたか。はい、そうなんです。トヨ君、イエス様は何と言ったでしょうか。トヨ君に聞いてみたい。深い眠りについていらっしゃる、結構です、はい、届いてる、うん、サタン、引き下がれサタン、こう言ったの。あなたは神のことを考えないで人のことを、人間のことを考えてるよ、人間の不幸というものを考えて、そ
その一番の土台である神様のことを考えてないんじゃないか。これは私ども最初に教会行った時にびっくりしますよね、うん、なんでこんなこと言うか。イエス様冷たいんじゃないの。せっかくペテロがイエス様のことを心配して、ね、優しい言葉言ってんのに、あなたにそんなこと起こらないよと励ましてくれてんのに、なんてことと思うんですけれども、はい、イエス様から言うならそれはサタンの言葉なの、うん、ということでございます、うん、さあ今日は今のマルコの11章25節、誰かに対して恨み事があったら許してやりなさい、そうすれば天におられるあなた方の血もあなた方の罪を許してくださいます、誰かを許してあげるということ、うん、誰かが私たちを憎んでると思ったとき、はい、許してやる、うん、チョ・ヨンギ牧師は、はい、人間の失敗、私たちの人生の失敗の第一のスタートはどこから起こるか、第一要素憎しみですよと言ってる。憎しみなの。人生の失敗は学校の勉強じゃない。人生の失敗、真面目に、うん、働かないからじゃない。憎しみなの。憎しみはどういうふうにするか、私たちを。心を否定的にするわけです。ダメだダメだダメだというふうな思いにするわけです。否定的にするわけです。すべてのことを否定的に見るわけです、うん、他人を妬んだりまた嫉んだりするということもそこから起こってくる。マタイの14章とかマルコの7章ですか、人の心から悪しき思いが出てきます、はい、そこにずっと出てくるでしょ、不倫行、会員だの、何だの、かんだの、盗みだの、人殺しだの、はいはい、憎しみは、はい、一番のこの土台なの、うん、憎む心、うん、否定的にする、他人を妬む、他人の幸せを妬む、ね、はい、他人は事故にかからなかった、妬む、そねんだりするんです。そねむって。そねむってこれちょっと難しいです。茂木さんどう言ったらいいんですか。そねむ。肉もわかるけどそねむ。妬んだりそねんだり。自然の人悲願か、悲願をね、そねんだ。じゃあドクターに聞いてみましょう。そねん、ネタがしく思う、ハリヤマシマはそれでいいんでしょう。最後のチェックさんも同じようなことをおっしゃった、妬ましくもそねんだ、妬んだ、似てますよ、はい、羨ましく思う、はい、羨ましく思う、あ、羨ましく、あ、羨ましくもそねんだ、いいかも。ちょっと高校時点で皆さん後から見ておきます。私見てこなかった、タイマンの、はい、タイマンの、だからどうなるか、祈ってもその答えを得る、神様の答えがやってくる道を塞いでしまうっていうことになる。祈りの応答がない、塞いでしまうから、憎む心が。だから私ね、その友の姉妹が、ね、両手10本ぐらいの指の人のためのね、許す必要があるって導かれたことは、それすごいなと思ったわけです、うん、
そういうことを明かしする人はもちろんたくさんいますけれどもね、そう何十年も経ったクリスチャンがねそういうことをするっていうのは少ない。さあ、憎しみの心は心を縛っちゃう、心の自由を縛っちゃう、信仰の自由を縛っちゃう、はい、そして暗闇の中に私たちを、ね、引っ張り込んで信仰と、はい、私たちの信仰の生活の成長だの発展というものを邪魔してくるんだ。韓国人ものすごい祈るでしょ、徹夜で祈るんです、悔やらぬためして祈るんです。まあ韓国人ほど祈る民族はちょっといないんじゃないかと思う。アメリカ人は賛美するとかね言います、日本人はすごく考えるとか言われますけれども、まあね、もちろん日本人も祈るんですけれども、はい、その人が質問してきた、徹夜で祈ったんです、断食して祈ったんだ、だけど答えが来なかったという、どうしたらいいんでしょうかということを質問してきたという、うん、そして彼らを呼んで話し合った、何をあなた方の夫婦の間に、父さん母さんとの間に、子供の間に、ね、仲間ねとか不和とか、はい、それとも隣人との隣の方との間に、私といえば隣の伊藤さんとか、ね、もう一応裏の松山さんとか、ね、中村さんとか坂本さん夫婦とかいらっしゃるわけ、この間に不和がないかということを聞いたらしい、ね、仲良くないの、クリスチャンであれば彼らのために祈ってないという、心が憎しみで満たされていたんじゃないのかい、ということでそういう答えを与えたそうです。ということで人間の行いの一番の源は、はい、その人の心から、はい、その人の考えから出てくるわけです。憎しみの心、考えから、思いから出てくるわけ、はい、憎しみを自分で持っているとどうなるか、はい、憎む心の考え、憎む心、そういう考えね、思いがね、自分から出ていく、うん、呪いならば呪いの考えが、はい、出てくる、自分から出てくる、うん、他人を憎んだりする前に自分がまず呪われちゃってるってことになっちゃう、自分が憎まれてるってことになっちゃう。今朝私ね6時半にね6時ちょっと過ぎに起きてね、そうやって猛烈に変わったりしてね、日本小学校に行ったんですよ。6時半にねちびっこ野球の連中がね北福岡の中央小学校と野球やるって、うん、そして今日はものすごい暑いから、ね、熱中症に気をつけてね、気をつけてね、気をつけてねって、一人一人の名前を私ね、言うんですよ。挨拶するんです。賭けがあっちゃいけないと思って。いや、あったっていいんですけどもね。今の私はそういうふうに心がけてる。このお父さん、お母さん、子供たちと。子供の名前も何君、カニ君、お父さんの何さん、カニさんってね、名前呼んで、気をつけて行ってみてくださいって言ってね、まあ、私は行かないからね、うん、せめてそれぐらいと思ってね、やって送ったの。野球の試合だってね、勝ったり負けたりでしょ。この間勝ったらしいんですよ、うん、私、勝ったとか負けたとか聞かないことにしてるから、ね、うん、とにかく熱中症に気をつけてくださいって、楽しんでやりましょうとかね、そういうことは言うの、うん、出かけに行ったの。そういうね、楽しみやってるその野球の流れって、それはね、妬みだとかね、憎みだとかね、あのピッチャーが悪いからこうなった、負けたとかね、あのキャッチャーの、ね、やり方が下手だとかね、ダメなんだあいつ本当にもうって言ってね、いろんな思い出てくるでしょう。ほら、子供の世界まだしも、プロであろうが、ダリーガーであろうがね、ほら出てくるでしょう。
はい、だからその人の考え、はい、憎しみから、はいはい、出てくるの。自分自身がそういうものになっちゃう、うん、ところが神様はどういう方かっていうこと、はい、今日近所で武道の祭りがあるからってね、うん、そしてまたそこでおみこしがあるとかなんとかかんとか、うん、これも行きましたけど、まあ、帰ってくるんですよね、はい、神様は光だと聖書は言ってる。暗いところが全然ないよと言ってるの。これヨハネの第一の手紙なの。弟子たちがイエス様のことを言ってらっしゃる、うん、ヨハネのこれは第一の手紙です。それを私たちは見たの。神は光であって、神のうちには暗いところが少しもない。これが私たちがキリストから聞いてあなた方に伝える知らせです。神様、この場合父なる神様、もし私たちが神と交わりがあると言っていながら、しかも闇の中を歩んでいるなら、ね、憎しみの心を持ったりその身の心を持って歩んでいるなら、私たちは偽りを言っているってことになるよ。真理を行ってはいないよ。もし神が光の中にいるように、私たちも光の中を歩んでいるなら、私たちは互いに交わりを保ち、御子イエスの血は全ての罪から私たちを清めますとこう言ってる。神様光そのもの、暗いところがない。信仰と希望と愛、これはいつまでも残るとおっしゃってる。その心を持ってらっしゃる。ですから神様は否定的な心の中に宿ることはできないっていうこと。同時に祈っても答えを得ることはできないという交わりがない。聖書の中でこの代表的な例を挙げるとすると、はい、マルタ・マリアさんの妹マリアさんがイエス様の十字架にかかる直前にした行為、うん、300デナリ売れるね、香油をイエス様の頭から足から髪の毛からみんな注いだんですよ、うん、さあすごいお金なの。300出ない、まあ、300万円と言ってもいいかも。さあそれを見ておった弟子たち驚いただけならいいんですけど、憎しみの心に捕らえられた人物が、それがご存知のイスカリオテのユダなの。イエス様は素晴らしい行為だと言って称賛したんですよ、ね、私の葬りのための備えをしたんだと言って称賛したんだ。全世界福音が伝えられるところにこの人はマリアさんの行いもどうぞ伝えてくださいと言ったんだ。ユダは何で言った、なんてことをするんだ、ね、これ売ったら300年に乗れて貧しい人々に、ね、助けることができたんだろうにという言い方をした。マリアさんを憎んだ。そしてまたイエス様がマリアさんを褒めるもんですから、イエス様をも憎んでどうしたか。イエス様を、はい、パリサイ人や律法学者たち最長たちに売る、はい、決心をしたの。これで、はい、銀貨30枚で売ったの。売った後彼どうなった。イエス様が大変な目に遭ったの。その在籍感で彼は、はい、神殿に銀貨を投げ出して、そして、はい、木に縄を張って、そして自殺をしたんです。もう一人の人が、あと5分で終わります。ユダヤ人たちを600万人殺したあの方、絵が得意なあの人、ドイツ人、
ユダヤの存在は600万人殺す。今ポーランドの話出たでしょ。ポーランドのガス室に送った人誰？ユダヤ人を600万人殺す。ヒットラー、アドルフ・ヒットラー、なぜ彼そんなことやったの？あのアメリカとヨーロッパと戦争してる真っ最中に、戦争じゃなくてユダヤ人を、自分たちの国に住んでるユダヤ人を皆殺しにしよう。これ本当かどうか知りませんけども、多分本当なんでしょう。長所おっしゃるんだ、まあ、ヒットラーのお父さんね、どっかセールスに行ってたらしい。留守に母さんが残っている。彼らの隣人はユダヤ人だ。母さんとユダヤ人が不倫の関係を起こした。それを小さい時のヒトラーは見てやった。ユダヤ人の罪深いね、憎しみなんです。小さい時のあの母さんを誘惑し、あのお父さんを出し抜く、ユダヤ人で盗み殺し滅ぼす、嘘を言う、これがサタンの肩書き代名詞です。イエスは何とおっしゃったか、ローマ書の12章、もしあなたの敵が飢えたなら彼に食べさせなさい、乾いたなら飲ませなさい、そうすることによってあなたは彼の頭に燃える炭火を積むことになるんですよ。悪に負けちゃいけません。帰って善を持って悪に打ち返しなさい。これは私にとって非常に重要な言葉。私が22、3歳の頃、荒川の教会にいた時、古屋に行ったの、蒸気業の会社の社長さんからもらった素晴らしいカーディガンを着ていったの、風呂から出てきたら全部着てたものがなくなってた。カーディガン、パンツ、全部。ですから古屋の旦那さんに、一式全部借りてきたんだ。そして教会の玄関で、牧師が待ってた。彼何？この御言葉を引用して私のために祈ってみる、復讐するなよ、神の怒りに任せなさいよ、復讐は私のすること、私が報いをすると言って、この御言葉を、敵が飢えたら彼に食べさせ、乾いたら飲ませなさい、そうすることによって彼の頭に燃える炭を積むことになるよ、ね、彼が悔い改めるんだよということを教えてくれた。すごい重要な言葉なの。私はその時仕事が辞めてたの、前に進む仕事もなかったの。そういう中でこういう出来事が起こってきた。復讐しちゃいけないよ、愛を持って愛を実践しなさいとこう言ってんの。何のために？それはね、敵のためにいいことをするっていうんじゃない、自分の心にこの憎しみが入らないようにっていうことなの、支配されないようにっていうことなの。同じことをイエス様はマタイの5章でも最後の三条の説教で言ってるでしょ。自分の隣人は自分の敵を憎めと言われたのを聞いてる。私は言うよ、自分の敵を愛し迫害する者のために祈れよと言ってる。神様どうしてくる、正しい人にも悪い人にも太陽を与えてくれるだろう。自分を愛してくれる人が愛したからって何だ報いが受けられるか、主税人だって同じことやってんじゃないか。自分の兄弟だけ挨拶したからってどれほどそれが素晴らしいの、異邦人だってやってんじゃないの、
天の地が完全なように完全でありなさい、うん、はい、敵のために祈れ、愛しなさい。何のために、うん、敵を祝福するためにやれって言うんじゃないの、うん、憎しみが自分の心を支配しないようにっていうのが第一だよっていうことを超牧師はおっしゃってるので、ああちょっと違うんだなこの人はと私も思って、今日それを紹介しているということでございます。以上です。それではご記入ください。はい、賛美歌249番ですね。心からの賛美247と書いてあります。249番、これを賛美して左遷をしてもらいます。誰かに恨み事があったら許してやりなさいと感謝をします。聖霊様が私たちの心を今日も信仰と希望と愛で満たし、へりくだり従順の霊で信仰の心で満たしてくださいますようお願いをいたします。イエス様の歌いた傷によってあなた方は癒された。イエス様の歌いた傷によってあなた方は癒された。どうぞ主がどうぞ風邪を癒し、糖尿を癒し、リウマチを癒し、諸々のその子のどうぞ癒しの御業がなされますように、お一人一人のどうぞ頭痛も、この熱中症が流行っておりますが熱中症からも守ってくださいますようお願いをいたします。幼い子供たちの、夏の事故もありますがどうぞ事故からも守ってくださいますように助けてください。兄弟姉妹の親族家族の上にあなたが豊かに働いてください。信仰と希望と愛がどうぞその家庭をその心を支配しますように助けてください。許しの心が豊かに与えられますように導いてください。皆によって感謝してお祈りします。アメン。それでは聖霊祝福をですね、父御子御霊、賛美歌の7番、聖霊の親しい御交わり、御前にあります愛する兄弟姉妹たちと共に今も後もよよ限りなくあらんこと。アメン。
はい、感謝します。お座りください。